どうも、文禄です。今日紹介するのはですね、こちらです。ステッドラーの新ホルダー用の新研機です。僕ね、新ホルダーが結構好きで、例えばこれステッドラーのマルステクニコ、これも新ホルダーですけど、新ホルダーっていうのはね、こんな感じでね、鉛筆の芯が入ってるんですけど、それをこの金具で掴んで、鉛筆みたいに筆記ができるっていうね。鉛筆ってね、木のところを削っていかないとダメじゃないですか。でもこの芯ホルダーだったら中の芯だけ削っていけばいいわけですよ。だからね、鉛筆好きの僕としては軸がすり減らない鉛筆ということで芯ホルダーを結構好んで使ってるんですよ。ここのところにね、この芯研機が付属していることがあるんですよ。これの場合ね、ここにこれを刺して回すと芯を研ぐことができるんですよ。だからね、これがあるから持ち歩けるわけですよね。外出先でもちょっとね、芯が丸くなってきたら、これで先端を研げば、また鋭利な状態で芯ホルダーを使うことができるということで、非常にね、付属してるっていうのは便利なんですよ。でもね、僕ね、ここの芯研機ってね、ほとんど使わないんですよね。これはね、外出先のいざという時のために使う芯研機なんですよね。で、普段何を使ってるのかっていうと、この芯ホルダー専用の芯研機があるんですよね。普段僕はこれを使ってるわけですよ。僕以前も持ってたんですけど、以前使ってたのはもっとチャチなやつで、こんなに本格的なやつではなかったんですよね。で、ちょっとね、本格的な芯研機を買ってみようかなと思って、で、今回この芯研機を買ったんですよ。で、これがね、本当にすごくよくって、これはね、もう一発で気に入って、すごい愛着感じてます。じゃあね、ちょっと、これを使っていきたいんですけど、もうね、だいぶこれ使って中にもね、芯のね、カスが溜まってるはずなんですよ。ちょっと中の構造を見せますと、こんな感じですね。もうどういう仕組みになってるのか僕はよくわかんないんですけど、ここに芯が溜まっていく。だからね、一切手を汚さずに芯ホルダーの芯を研ぐことができるわけですよね。そこがすごくいいんですよ。こっちで研ぐとね、やっぱりどうしても手が汚れてしまうんですけど、こっちだとね、全く汚れることがないんで、しかもね、ここにね、スポンジみたいなのがついてるんで、ここで削った後、このスポンジでさらにそのカスを取り除くことができる仕組みになってるんで、もうだから全く手を汚さずに芯をね、きれいに研ぐことができるっていうね、非常に優れたものになってます。で、これの面白いところは、ね、刺した状態でくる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 回すんですよ。その回した時に、なんかね、かき氷機で氷を削ってるようなね、そんな気持ちになってくる。そういう感触があります。結構それ面白いんですよ。癖になる感じで、いろいろ削ってしまいますね。ここに穴が2つあって、適当にね、芯を出して、ここに入れて削ろうとすると、これ負荷がかかって折れてしまうんですよね。だから負荷がかからない程度にちょうどいい長さでここに差し込む必要があるわけですよ。だからその長さを調節するためにこれがあるっていう感じです。先端を鋭利に尖らせたい場合はこっちの穴に入れる。先端をね、平たくしたいんだったらこっちに入れる。じゃあね、ちょっとこっちに入れてやってみますね。で、ここで長さを調節するじゃないですか。そうするとこうなる。この状態でここに入れて回すといい感じで研ぐことができるということですよね。じゃあちょっと研いでみますけど、これもうほんとね、かき氷機みたいな感じなんで面白いんですよ。まずこれを差し込み、じゃあ回します。はい、綺麗に研がりました。削りカスが周りについてるんで、この削りカスを取るためにここに刺すわけですよ。そうすると綺麗になりましたね。こういう使い方をするわけですよ。結構ね、鋭利になりましたね。いい感じで書けてますね。こっち側でもね、結構尖りましたよ。それだったらね、こっちにすると相当尖っちゃう感じがしますよね。じゃあね、どれだけ尖るのかっていうのを試してみますね。あ、削れてる、削れてる。だいぶ尖りましたね。先端がすごい尖ってますよ。すっげえな。痛いですよね、刺されると。ここまで尖ってるとポキって折れそうな気がしますよね。ああ、折れちゃった。
ちょっとね、もうちょっと筆圧弱めで書かないと折れちゃう。折れるほど先端が鋭利に尖っているってことですね。ここまで綺麗に先端を尖らせることができるっていうのは本当にすごい技術だと思いますよ。精密ですよね。ちょっとでも斜めになってたらできないわけですよね。だから綺麗にまっすぐ芯を研いでいるっていうことで、これの技術すごいなと思いますね。他のメーカーの芯もこのステッドラーの芯ホルダーに入れ替えればこれで研ぐことができるんで便利ですよね。これは芯ホルダーのいいところはですね、シャーペンよりも細い線を描くことができるっていうことなんですよね。まあこれ製図用の芯ホルダーですけど、すごく細い線を描くことができるんですよ。結構ね、芯もね硬いやつを使ってるんですよ。だから一般引きに比べて結構筆圧高めに描いても折れないようなね硬めの芯が選ばれてますね。じゃあちょっとこれで線を引いてみますけど、細い線を引くことができますよね。こちらはまあシャーペンなんで芯ホルダーと違ってちょっとね線が太めになるはずなんですよ。こちらが 0.5 ミリのシャーペンで描いた線で、こちらが2ミリの芯ホルダーで描いた線。 0.5 と2ミリ数字で言ったら2ミリの方が太いんですけど、実際線を描いてみると 0.5 ミリのシャーペンの線よりも2ミリの芯ホルダーの線の方が明らかに細く描けるんですよね。これ芯ホルダーの良さはそこなんですよね。 0.5 ミリのシャーペンよりも細い線が引ける。やっぱねこれが芯ホルダーの魅力でもあるんですよ。これは素晴らしい。これを買ったことでうちにある芯ホルダーの評価がねいずれもねドカンと上がったんですよね。これ買うまではまあやっぱシャーペンの方がいいなと思ってたんですけど、これを買ってからは芯ホルダーを使うことがストレスフリーになったんで、やっぱりすごいなと思いますね。芯ホルダーの方がいろいろ痒いところに手が届くっていう気がしますね。もう芯ホルダー好きだったらこれは絶対買うべきだと思いますね。これからもねここに芯が溜まっていくの楽しみですよね。いっぱい溜めていきたいなと思ってます。ではまた。